今日人かな収録のためにいつも通りスタジオに入ると、時間なのに誰一人現れず、机の上に寂しそうに置かれた台本を見ながら切ない気持ちになってしまいました。ああ、みんなにとって人かなってこの程度のもんなのかな。まあみんないろいろ忙しいんだろうけどさ、もうすぐ200回だよ。もしや私の知らないところで、LINE で、今日の人かな、ちょっとくらい遅れてもいいでやんすよね。ああ、私も遅れる。俺も、みたいな会話してんすか？くそー！と思い、マネージャーに、まだ？と連絡すると、かなちゃん1時間早く来ちゃってるよって教えてくれました。スタッフのみんな、疑って、ごめんね。花沢香菜の一人でできるかな。いやごめんね、皆さんこんばんは、花沢香菜です。私が1時間間違えたばっかりになんか愛が足りないわとか思っちゃって、なんか LINE とか私やってないからいけないのかなとか思っちゃって、そしたらね、ちゃんとディレクターさんはね、30分前に来て30分前に来てわーって、作業し始めて、そうでね、ちゃんと坂本さんもんちゃんはもんちゃんもいないじゃん。あ、いたもんちゃん、いた、セーフ打ち合わせの段階でもんちゃんもいなかったんだよねなんかあながち間違ってないんじゃないのそんなことないよ。ちゃんとみんな気にしてくれてるよ、人からのことは